お前はなんでこんなことをすると俺に問うだろう。その理由をお前に話したところで何も変わりはしないだろう。さっきも言ったはずだ。見た目や思い込みだけで人を判断しない方がいい。俺の気が長いと勝手に判断し高をくくるから。バトン豪華級の術。どうやら心の中の俺がちゃんと見えたようだな。素晴らしいものだ。俺の死に様か。待ってやす。神羅転生。遅い。なかなかいい動きをする。術も高い。殺しておかなければ後々厄介だ。あの現実はもう懲りてるよ。行くぞ。地面からの攻撃前にこの鎖を地中へ仕込んでいた。